決まった。お前ら出航だ。誰しも初体験というものは訪れる。どんなに屈強なグロリア海賊団の副船長にも初体験というものは訪れる。初めての思い出は心に深く残り、ふと懐かしい場所に立ち寄ればおのずとその日の思い出が蘇ってくるものだ。グロリア海賊団副船長エリーシャ、彼女の初体験はどのようなものであったのか。この島な、あ、この島に何かあるのか。この島はね、私のデビュー戦の地なのよ。はーい、回想スタートです。ごゆっくりどうぞ。出てこい、ザザーランド。あとはお前だけだぞ。チッ、寝てる隙に攻撃してきやがって。相変わらずこすい手だぜ。親父。いいか、エリシャ、今から俺の言うことをよく聞くんだ。いいな。うん。もっと華々しくデビューさせてやりたかったが、ま、こんなもんだ。うん、みんながやられちゃったんだもん。私やるよ。よっしゃ、その意気だ。頼りにしてるぜ。行くぞ。ぼちぼち行きますか。ぼちぼち。ぼちぼち。死ぬ覚悟ができたようだな。お前の生蔵じゃ俺は死なねえ。まな板包丁の方がよく切れな。ざれごと。お前ら、敵はザザーランドのみ。一網打尽にしてやれ。ははあ、来いよ。俺についてこい。楽しい宴の始まりだ。反撃だ。ほら、ほら、もう終わりか。楽しい宴の始まりだ。
だ。ほら、俺たちの勝ちだ。俺の出番か。先行いただき。お、いい攻撃だ。ほら、貴様。いや。遅い遅い。よし、その調子で来い。食らいやがれ。遠欲を持って生まれし幼き女神、哀れな敵に打ちのゆく心。ほら、もう終わりか。俺の息子たちよ。ほら、手こずらせやがって。強くなるってのはいいね。さすがにこの人数は。こいつは敵は疲弊している。総員まとめてかかれ。こいつは好機だぜ。エリーシャ、了解。ノアリ、なぜだ。部下は全員始末したはず。頼りになるだろう。自慢の娘だ。娘だと。グロリア海賊団副船長エリーシャ、あんたなんかに親父の首はやらないわ。おいおい、いつから副船長になったんだ。どうせ二人しかいないんだからいいでしょ。そうかい。じゃあ頼んだぜ、副船長さんよ。任せて。よくもやってくれたな、小娘。三枚に下ろされたいか。それじゃあ私はあんたを蜂の巣にしてやるわ。覚悟しなさい。
合わせて頑張りましょう。こんな奴が…ザザーランドの娘エリーシャ、鬼の子め、次に会った時は貴様の首ももらい受けに行くぞ。たまには目立ってもいいだろ。初めて戦った相手ってブラックモアだったんだね。変な縁がありますね。いらないわよそんな縁。まったくだ。この近くにクリスタルの気配があるのか。うん、こりゃ用心に越したことはねえな。お前ら気を引き締めろよ。ああ